皆さん、こんにちは。間違いだらけのテナーサックス第12回。今回は間違いだらけのトゥルートーンということでお送りいたします。皆さん、トゥルートーンというサックスはご存知でしょうか？いわくですね、サックスっていうのは19世紀の末に、アドルフ・サックスという方が作った楽器なんですけども、そのオリジナルの楽器に最も近い音がしているというのが、このピュッシャーという会社のトゥルートンだと言われています。また歴史上ですね、一番音色がいいサックスはどれかというような、そういう問いに対してもですね、いろんな問いがあって好みもあるんでしょうけれども、スーパーバランスアクションとともにですね、名前が上がってくるのがこのトゥルートーンという楽器です。で、この楽器はですね、1930年初頭にもう作られなくなっているために、結構アメリカなんか eBay なんか見るとですね、個体はたくさん出ているんですけども、もうみんなボロボロで、まともな個体がなかなかないんですね。で、実は私もですね、以前に、トゥルートーンのテナサックスを、オークションで手に入れたんですけれども、リペアショップに持って行ったところ、もうこれはもう直しても、ちゃんとならないから、諦めろと言われて、また泣く泣くそれを手放したこともあります。ただですね、実は私メインで使っているソプラノが、このビュッシャーのトゥルートーンの、1915年のものですね。今から105年前のソプラノサックスですけども、これがですね、非常に良くて、なのでいい個体を見つけて、ちゃんと手を入れれば、サウンドが蘇るんじゃないかということ。それとですね、トゥルートーンのテナーを僕一度、渋谷の某楽器店で吹いたことがあって、それ多分トゥルートーンのシリーズ4って一番末期のやつだと思うんですけども、それは非常にこう印象が良くてですね、いわゆるビュッシャーのベルベットトーンと言われる、重厚で滑らかな、サウンドそしてスイートな音ですね、それがあって、それはずっとこう心の中に残ってて、でトゥルートンのテナーの本当にいいものがあれば、ぜひ一度ちょっと手に使ってみたいなと思っていました。で、そんな時に、ヤフオクで、オークションで買って大体失敗ばっかりなんですけど、またヤフオクで見つけてですね、某、関西の某リペアショップが、一応全担保交換済み、オーバーホール済みということで、出していた楽器を、購入しました。で、購入して、その全担保交換済み、オーバーホール済みということだったんですけども、師匠に見てもらったところ、なんだこりゃと。これも素人仕事もいいことところで、もう全然、まともに担保が下がってないような調整をしてあると。当然ちゃんとならないわけですね。で、一応そのクレーム入れたんですけども、一応ノークレームのリターンということで、いろいろ話をしたんですけど、そのリペアさんも全く悪気はなくて、自分ではちゃんとできているつもり。オークションでだいたいそのオーバーホール済み、全担保交換済みで出している方、に結構あるんですけども、自分じゃ全部できてるつもりなんですけども、いわゆる素人仕事なので、どうにもならんと。しかも結構、無理やり塞ぐためにトーンホール削っちゃったりとか、いろいろ無茶をしていて、で、いわゆるそのクレームも受け付けてもらえず、返品もできずということで、ちょっと持て余してたんですけども、その時に、以前日刊のナンバー2をですね、フルオーバーホールしていただいた、八街の、P、という、素晴らしいリペアショップがあるんですけども、そちらにご相談してですね、
一応ちょっとやってみるということなので、そちらにお預けをしておりました。それがですね、2018年ですから今から2年前ですね。で、なんとか連絡を入れたりも最初こうしてたんですけども、なかなか難しい作業だったらしくて、時間がかかっている間に、僕の方もなんかプライベートでいろいろあって、2年という月が経ってしまって、ふと思い出してですね、連絡を取ったところ、すいませんと、伝票の字が全部薄れてしまって、住所が分からず、連絡が取れませんでした、すいませんということで、そこでもう一回話をしたんですけども、で一応治ったんですと。で、治ったんですが、ならないと。で、いろいろ調べてみたところ、とんでもないことが分かったと。ですね、トゥルトン、実は、基本的に音高引き上げ式ということになっているんですが、トゥルートーン、シリーズ1からですね、シリーズ4までありまして、シリーズ1、一番初期のやつだけはですね、トーンホールがソルダード、いわゆる、ハンダ付けのはめ込みの、音高になっているんですね。シリーズ2以降は引き上げになっているんですけども、そんなわけで、そのソルダードのハンダがもう傷んで、実は全部タンポ塞いでも、その元々の音高の根元から、リークがあって、なので、全部これソルダードを外して、音高をつけ直さないかんと。で、かなりの大手術になるのですが、どうしましょうかと。やりましょうか、どうしましょうかと。で、やらんとですね、このままではしょうがないので、やりかけたんで、そういうのでやりましょうということで、そこもお願いして。ただ非常にもう本当に、良心的なお値段でやっていただいて、本当に八街の P さんには本当頭が下がるんですけども、そんなこんなで音高全部付け直しをしという、大手術をしまして、つい先日、2年ぶりに持ってきたのがこちらでございます。ビュッシャーのトゥルートーンのシリーズ 1A というやつですね。シリーズ 1A はですね、シリーズ1との違いは、ここのオクターブキーが通常の今の同じシステムになっているというところが、シリーズ1と違うところで、シリーズ 1A というやつですね。1A ですが、基本の作りはシリーズ1なので、ご存知、マニアの方は知っていると思いますけど、シリーズ1のみがここの、このギスキーが、丸ボタンになっていると。操作性としては最悪ですけども、クラシックカーと一緒でも、この形がもうキュートで、もうたまらんという方もいらっしゃるね。それから、この辺の形状もですね、本当にツルトン好きの方には、もう、寒冷物の、これもシリーズ、1、昔のやつだと、非常にこの、キーがね、まるで可愛かったりとかして、これも操作性最悪です。サイドキーで何かしようと思ってもなかなかうまくいかない。で、このギスキーが重い、めっちゃ重い、重い、小さい、で、F シャープがありません。 F シャープないので、フロント F キーですね。フロント F キーがないので、F シャープを出すのができませんというか、フラジオの違う音質でやらなきゃいけないんですけども、どうしていいのか分かんないっていうですね。もうなんで、F シャープより上はどうしようかみたいな感じの、感じですね。で、ちょっと薄くなってますけど、インナーゴールドベル。中がゴールドプレート。外側がシルバーサテン。この辺はオリジナルのまま綺麗に保たれている、個体でした。で、問題のトンホールですよね。見えますかね。ソルダード
になっているので、まあ、ここハンダ付けになっている音項で、これあの全部の音項、本当にあの P さんにやってもらいました。もう大手術、音項全部外して全部音項ハンダ付けし直したということでございます。で、これもシリーズ1の特徴です。ここにあのビューチャーがよく知ってる方、このビューチャートルトンの特徴はこの形ですよね。かわいいですよね。この形が、なみなみがですね、まあ、このビューチャーのマニアにはたまらない。これが、ここのネックのところについてるみんなイメージ。ああ、これトゥルトンだねって。で、これ有名したのはですね、あのピネコットですかね。ティボン・ピネコットって読むのかな。あの今、ニューヨークの売れっ子ミュージシャンですけど、彼が、この、トゥルトンのネックをですね、コーンのチューベリーにつけて、使っているということで、まあ、ということで、まあ、彼の、いろんな写真にはこのトゥルトンのネックが写っていると。なんですけども、このシリーズ1に関してはこれがまだついていない、一番初期のやつがついていないということになります。まあ造形的には本当に美しい、やっぱりどこを見ても、まあ、マニアじゃない方はなんか、まあ、本当に美しいなっていう、そういうサックスですね。で、まあ、ご存知のようにあのビュッシャーさんっていうのはもともとコーンの、工場長をやってた人で、コーンがですね、まあ、当時のアメリカのジャズマーケットに向けて、まあ、必要とされる音のサックスっていうのを作っていたのに対して、まあ、ビュッシャーさんはもともとオリジナルのサックスの音に近いものを作りたいという思いがあって、それで、まあ、コーンを辞めて、自分でビュッシャーという会社を作って、そこで初めてこう、マーケット的に成功していったのがこのトゥルトンですね。で、この個体がですね、シリーズ 1A で1914年の製造のものになるので、今から106年前の、まあ、楽器ですよね。だから、まあ、サックスが大体今の形になったの、まあ、マーク6、パンサクションマーク6がすると1940年ぐらいなんで、そこよりも30年ぐらい前に、まあ、この楽器ができて、ただやはり、当時はですね、コーンがこの出てきて、コーンが、まあ、マーケットを席巻するわけなんですけども、デューク・エリントンの楽団がですね、ビュッシャーで揃えていたっていう話が有名なんですが、エリントンのバンドはビュッシャーで揃えたのは、これのトゥルトンの後のですね、1930年代後半から出てくる、アリストクラートというシリーズがありますけども、そのシリーズで揃えていたということのようです。アリストクラット以降のビュッシャーはいわゆるそのスイートサウンド、甘いちょっとくぐもった鼻にかかったような甘いサウンドが特徴で、まあ、エリントンの楽団のサックスセクションはそれでこうスイートな音を目指していたということです。で、トゥルトンはですね、ちょっと後ほど聞いてもらいますけど、まあ、スイートというのとはちょっと違って、もうちょっとこう深い感じの、音が出る楽器です。非常に今の楽器はするとスモールベル、ベルが小さくて全体的に非常に細身にできています。テーパーがあんまり広がっていない。なので、まあ、いわゆる、アメリカンホーン、1930年代以降のアメリカのサックスの割とテーパーが広くて、こう太い音はボンってなるっていう感じの楽器ではなく、どっちかというと、詰まった、抵抗感のあるものをきれいに鳴らしてあげて、まあ、細いけれども、芯のある締まった、それでいて、柔らかい音がするというような、ことをコンセプトに作ったような楽器です。というわけで、まあ、そのコーン、ビュッシャーがもともといたコーンの、楽器と、このビュッシャーのトゥルトンと、まあ、ちょっと比較しながら、見ていただき、またその後、それを吹き比べた動画を見ていただきたいと思います。
ではトゥルートーンとコーンのバタフライと比較しながら見ていきたいと思います。トゥルートーン、まあバタフライの感じ非常に出ますけども、テーパーが結構違いますね。こっちコーンでやっぱりここのこの辺の太さがですねかなり細身になってます。この木の大きさとの感じ比べてもらったら分かると思うんですけども、やっぱりコーンの方がこうかなりテーパーが広くて太い感じですね。まあ木の配列等々はほぼ同じですが、まあコーンはここに、AF キーって言ってますけども、トゥルートーンシーズン1は AF キーないですね。ここですね。ここはなんでまあ AF キーないと非常にまあモダンなものより不便ではありますが、それからあとはまああとこのここですね。こういうとコーンここ R ついてますけども。ビッシャーはまっすぐになっています。サイドキーもですね、まあ、これトランジションなんでかなりこう使う操作の工夫がされていますが、トゥルートーンはまだちょっと原始的な感じで、このキーもまだこんな感じですね。ちょっとこの辺形状も違いますね。あとここのキーの感じ、ここはだいたい構造的には一緒ですね。ちょっとこれの角度等々は違いますけれども、まあ、非常に、まあ、似ている構造になっています。はい、反対側ですけれども、まあ、なんといっても特徴的なのが、ここの小指のキーです。こちら、トランジションコーンプレートになってかなり扱いやすくなっている、まあ、コーンの形状ですけども、ここが、まあ、ここまあ原始的な、まだここが、この丸のボタンになっている。これシリーズ1ならではですけども、非常にこの操作性が良くない。特にこのキーがですね、非常にこのディスキーがとっても扱いにくい。やっぱコーンの方が全然キー軽いですし、まあ、操作性いいですね。これは小さい上にめっちゃ重いっていうですね感じ。とそこのサイドキーもですね、非常にまだ扱いにくい。サイドキーでメロディー吹こうとすると非常にこう扱いにくい感じです。コーンの方はかなりこの辺改善されて、まあ、多少扱いやすくなっていますね。あとはこの辺のサムフック等々の小ささはだいたい一緒ですが、まあここのこれビュッシャーの特徴的なこのちょっとおしゃれにこうこうってなってるいいですよね。あの新しいシリーズ4なんかはネックにもこれがついてますけども、こういう感じですね。コーンの方は割とこうシンプルにこしらえてある感じですね。それからこの継ぎ目の継ぎ方ですね、このベルト状にやってるのがビュッシャー の, この特徴ですね。ここもそうですね。コーンの方は皆さんよくご存じ、ちょっとここに R がついて丸がついて押さえてる感じですね。まあ構造ほぼメカ的な構造は非常に似ています。まあほぼ大体構造的には一緒のになっている。やっぱりビュッシャーの方が細身ですよね。ベルの大きさはですが、まあもう全然違いますね。もう、いわゆる、ビュッシャーの方は典型的なスモールベルで、コーンはもうビッグベルですね。だいぶこのベルの大きさはだいぶ違いますし、ね、この辺の木譜面の付けというところか、これちょっとおしゃれですよね。こっちはまあ今時の普通の形ですけども、こっちビュッシャーコーン、
からネックの取り付け口、さすがにコーンの方は改良されておりますが、プッシャーの方はネジがとっても小さくて薄くて、もう本当にこうこのまま壊れそうな感じのネジがついています。めっちゃ薄いですネジ。ネックの形状ですが、だいぶ立ち上がりの長さが違いますね。こっちコーン、立ち上がりコーンだけありますけど、立ち上がりは低くて、ここの R は割と似てますが、ここから水平に出てる、やっぱ構えた時にかなりコーンの方が直角になりますね。こっちの方がちょっとやっぱりセルマに近い感じの R になっています。で、あのシリーズ1はですね、ここにこうひだひだがついてないやつですね。ひだひだかっこいいんですけども、それはついてないですね。だいぶこうやっぱりビュッシャーの方がこう水平にいってる感じですね。このやっぱこの立ち上がりの分、ここの R も結構でかいですね。でステムがついてるという、まあ缶の厚みはそんなに違わないかな、同じぐらいの感じですね。でもやっぱりちょっと材質のせいか、テーパーのせいか、ビュッシャーの方が、低い音域の成分が多いような気はします。
まあ僕も実際このテストをしてみて、まあ、思ったのが、まあ、やっぱりそのスイングの時代に、まあ、トゥルトーンからそのコーンの、チューベリーニューワンダーシリーズの方にプレイヤーが移っていったっていうのはまあなんとなくあの分かります。あのやっぱりそのコーンのこう割とふわっと広がって、どちらかというとコーンというのはこう地平線がこうぶっと向こうに見えるようなそういうようなサウンドですね。こうボーンってこう遠くまで景色が開けていくようなそういう、まあ、いわゆるアメリカのああいう風景に近いようなもので、でやっぱりこのビュッシャーの音っていうのはやっぱりフランスの音、ヨーロッパの都市のあの感じ、それからクラシック音楽みたいなものをやっぱりルーツ持つような感じということで、当時のやっぱりスイングジャズ、ああいう派手な音楽には、やっぱコーンのああいう花のある、まあ、あの分かりやすい、音色が合ってたんだろうなっていうのは、まあ、実感しました。まあ、この個体の仕上がりにもよると思うんですけども、ちょっと僕が昔吹いた、シリーズ4の、トゥルトーンとはだいぶちょっと印象が違いました。やっぱりシリーズ4よりも、まだ楽器として完成されていないというか、まあそれが元々のサックスに近いのかもしれないです。何としても非常にコンパクトで、そんなにこうドンとなる感じがある楽器ではない。で、音色もですね、もうちょっと僕はスイートな、滑らかな音を想像していたんですけども、まあ、サテンの仕上げということもあるんでしょうが、割とこう、ザラッとした感じの音色の個体で、ちょっとまあ私の、こう期待値とは違う、楽器だったかなと。ただセルマーなんかとは全く違う個性ですし、まあ、コーンとも違う、まあ、独特の、個性を持っている楽器なので、まあ、いわゆるあんまり他で聴いたことのない、音色と思っているので、まあ、操作性最悪ですけども、ちょっとせっかく直したんで、しばらくこれを使って、まあタンポもまだ馴染んでないようですし、ちょっとこの楽器のポテンシャルを、どこまで引き出せるかしばらくやってみたいなと思います。間違いだらけのテナーサックス第12回、間違いだらけのトゥルトーン、いかがでしたでしょうか。まあ106年